ちゃいます。あ、うわ、最高。タクですね。あっち。うなぎのかば焼き丼、うな重いただきます。うん、あ、うまい。キンキンに冷えてます。一番安いうなぎ買ったんですけども、やっぱり直火で炙ると関係ないですね。ごちそうさまでした。ほんと癒されるな。なんかこう北欧の湖畔に来たような、そんな雰囲気がして日本
ャンパーも静かになりました。日が暮れて涼しくなってきました。なもんで夜食にしたいと思います。これをやっていきたいと思います。フォアグラです。なんとお値段98円でした。よいしょ。赤ワインを入れます。フランベします。こうか。いただきます。うん、うまい。とても原価150円とは思いません。うまいです。ナスとフォアグラの、あれです。こっからなんで、こういくかこういくかこういくか。青森県産のホタテ175円。よいしょ。でかっでかっ。山田の醤油をかけます。わおわお、いただきます。おいや本当や、ホタテにはびっくりしました。さすがにね、青森ユニバースですよ。175円でこんだけのものが食えるなんて、さすがですね。ただ私はここで終わらないんです。最後ね、フィナーレは牡蠣。
こだ。楽しいね。なんだこれ。パッカーン。うわー、なんだこれ。おお、いただきます。あら、うん、ああ、うん。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。おああ。いつもと違う色のワンピースで握りしめ